そしたら同じことをやってるのにぐーってこう伸びていったんです。こんにちは。スピリチュアルで夢実現を提唱するスピリアルアカデミーザ・ガイアハウスオーストラリアの開運先生術師新海真希です。今日は6月の天体の主な動きから6月の流れを予想した前半の続きで12星座別にもう少し詳しくアドバイスをしていきましょうという回です。なのでまだの方はぜひもう一つの方の動画ですね、6月の星の流れを解説している方をぜひご覧ください。そしてですね、ちょっと復習ですが、6月は毎年双子座というビジネスの神様が住んでいる場所で太陽が光り輝いておりますし、そこで新月も起こるのでビジネス運っていうものに大きく関係しているという話をしました。私もそうですが、自営業をやっている人、あるいはこれから自営業をやろうとしている人、少なくともこの1年間に何かを展開しようとしている人は、6月の星の流れ、双子座の新月図を読むことがすごく大事です。ビジネスの神様は優しくて、毎年この6月の星の流れによって、この1年どういうビジネス展開をすればうまくいくかっていうのをがっつり話してくれてるんです。私はこの18年間、それを参考にして仕事をしてきました。そしておかげさまでオーストラリア・シドニーで今3軒目のクリスタルショップ、そしてスピリアルアカデミーガイアハウスを経営しております。だからとても大事、6月のチャートです。そして今年はですね、双子座の季節ですから、普通は双子座やっぱりマインド、ビジネスといえばマインドですね、計画とか戦略も必要って思うと思いますが、その双子座のエネルギーよりも圧倒的に蟹座のエネルギーの方が強い今年の6月です。つまりこっから先のビジネスちゃんとやっていこうとするならば、あんまり戦略を立てすぎて自分の利益みたいなものばっかり考えてると逆に人が離れていくということがわかります。蟹座というのはやっぱり仲間を大切にしたり、調和を大切にしたり、何よりも感情を大切にして仕事をした方がいいですよということなんですね。私は本を一冊出しておりまして、そこからセッションに来てくださる方が多いんですが、そのタイトルは夢は感情で動くなんです。私自身が仕事を成功していく中で、結局は人がどこに行くのか、何を買うのか、何を信じるのかってマインドで考えているようで、感情でつながっているんですね。だからやはりここを大切にしている人が上昇していく。まさに今年その流れに入りましたよということだと思います。で、これは日本人の方にとって朗報だと思います。私は海外の方が長く住んでいますから余計に日本人の素晴らしさがわかる。私のオーストラリアのお友達が日本に行って何かを買ってきたり、2週間滞在していろんなところを訪問してみんな感動して帰ってきます。日本人のビジネスサービスってやっぱり心っていうものが入ってる、こもってる。そしてみんながやっぱり感動するのは調和なんですね。そのコミュニティのとかその場所の調和、協力し合っていいものを作っている。だからそのいいものがポンと出た時にそこにいる人たちのそれぞれの良さが際立っている。私のお友達は同じようなお仕事をしている方が多いので、そういうところをしっかり見る方が多いんですね。そうするとやっぱり日本って素晴らしいっていうふうに感動されます。だからまさに日本人の方はそのようなやり方を続けていくと上昇していくんじゃないかと思います。私も先生術の練習会なんかをよくやってるんですが、団体とかコミュニティとか仲間と一緒にやってると自分が埋もれちゃうっていうふうに考える人もいるよねっていうこの間も話してたんですね。で、これはもう非常に危険な考え方ですね。すごく恐れまみれの言葉、埋もれるなんて。だってじゃあたった一人でそこまで来れましたかっていうところをすっかり忘れてしまっているかもしれないですね。もしそう思うんだったら、人がいてつながっていたからここまで来れた、埋もれたんじゃなくて、そこにいるから自分自身が輝ける場所っていうものを獲得していったわけです。
で、日本人はやっぱりそういうところにちゃんと感謝ができている方が多いなと思います。そしてグループの中にいるからこそ、そこに役立つからこそ、その人の良さが役立つんであって、自分がそれで損をしたとか、いや得もしてるくせにみたいなね考え方っていうのはもうとても危険ですよね。特に水亀座時代だから、コミュニティの時代に入ったからっていう話をちょうどしたところなんですが、今年のこの6月のチャートを見ると、まさにその考え、水亀座の時代だからこそ日本人のようなやり方が今後報われていくから、私たちはそんなに変わらないでいいんじゃないのっていう、そういうチャートになってます。もちろん自分を犠牲にしてまでってなると話は別なんですが、そこがダメなだけで、自分を犠牲にさえしなければ、やはりつながりの中で自分自身の良さを出せるからこそ、社会の中でみんな上昇していく、そういう6月の流れになっておりました。で、その蟹座と双子座があるというのも特徴なんですが、終盤になると、もう一個の動画の方でもうちょっとちゃんと話しておりますから、そちらを見てほしいんですが、傷の天体、カイロンが移動していくんですね。で、また一回戻って、というのがありますが、お牛座というところに移動していくんです。そうすると、何か恐れから自分の持ち物を増やそう。今、やってることでは足りてないっていう意識から、これもやっぱ恐れですね。今自分はこんな素晴らしいものを学んでるんだけど、これだけじゃ足りてないような気がするっていう人はやっぱりそこで幸せになっていくっていうのは難しい。ここに足りていないという感覚を捨てていくことが大事なんですが、お牛座の回論っていうのはまさに足りてないから増やそうとすることによって、どこからも愛されない、サポートが入らないという傷をこれから7、8年そこに行っちゃった人は、得ることになりますから、その予行演習のような傷をちょっと体験するかなというフェーズにも入ります。で、ここはシンクロしているので、今言ったようにやはり自分本位にならないで仕事、ビジネス、思いやりを持ってサービスを提供するということがちゃんと報われていく、そんな1年になりそうです。ということを踏まえた上で、前半で6月の天体の動き流れとか、象徴的なアスペクトが10日にあるよとか、いろんなことをお話しておりますので、それらの影響が各星座はどういうふうに受けていくのかっていうところをお話ししていきます。まずはお羊座からです。お羊座にとっては、6月の主な天体の動きの中の土星とパラスのアスペクトの影響をまさに受けますお羊座に土星がいるもんですから、そうするとアイデンティティをちゃんと確立していけるチャンスだし、その大切な時だと思ってください。お羊座らしい行動パターンを見直して自分の本質をより知ろうとすると、私こんな面があった、こんなところで人を助けられる、こんないいところがあったということを確認しやすくなります。ここは追い風が入っています。それから太陽が双子座に移動して双子座にいる期間というのは、お羊座にとっては人とのつながりを広げる期間になるんですね。だから人とつながりながら、これもそうです。人とつながっているから自分の良さが見えるんであって、埋もれないです。人とつながって。この感覚ですね、を今確認していっていただくといいんじゃないかと思います。で、注意点はですね、ただちょっと勘違いして喋っちゃったりするという落とし穴が今月お羊座にありますので、一呼吸置いてから喋るっていうふうにした方がいいと思います。そしてお牛座ですね。お牛座は先ほど言いましたカイロンがお牛座に移動する6月なので、もちろんこの影響をすごく大きく受けると思いますね。なので自分らしい、自分だけのものを持っていないと怖いみたいなもし感覚があったら、その恐れを手放すチャンスタイム、ここで手放しておけば、今予行演習だから来年本格的にお牛座にカイロンが入ってからの8年間ずっと苦しい思いをするのは嫌ですから、ここでちゃんとしっかり手放しておくといいと思います。それから太陽ね、双子座、それから今ね、天王星も双子座にありますが、その6月はお牛座にとっては
持って生まれた才能を使って収入を得やすい時です。ビジネスの流れがやっぱり6月にあるので、自分が持って生まれてる才能っていうのをもう一回見直すといいと思います。後付けじゃなくて、昔から私なんかナチュラルに人に寛容だなとか、ナチュラルにリーダーシップがあるなとか、ナチュラルに物を作ると集中してできるなとか、細かいところに気がつくなとか、自分の強みですね。それを使って仕事をすると、別に職種を変えなくても大丈夫。いい展開になると思います。所有欲はやはり手放すことが大事ですね。さらに高い周波数の人たちが寄ってくると思います。そして双子座です。双子座の季節ですので、そして天王星も今双子座にいますから、やっぱり新月も双子座で起こります。もうあなたが主役の、あなたが主役の6月です。十分楽しんでください。卓越した情報処理能力がありますが、これがさらに活かせる月ですね。人生の可能性をそこから切り開くことができると思います。そして先ほど言った土星のアスペクトの影響は、未来を設計していく、もう一度未来を立て直す、それから誰とどういうふうに組んでやるかっていうものをすごく明確になる時なんですね。私も双子座なんですが、特にだから仕事をしている人は、これから先自分のこのやっていることを広めていくとか、上昇させるために本当に信頼できる人は誰かとか、この人はここをやっぱり任せていいなとか、もし皆さんが経営者だったら、この人はこうっていうような計画を立てて未来設計を始める。もちろん自分自身が上司でなくても、誰についていったらいいのかなとか、未来のずっとビジネスを一緒に盛り上げながら信用できる人、いいところどれだけするみたいなので裏切られる人は双子座はすごく多いんですよ。双子座は本当に安易に人を信用する。もう何人も双子座の人で騙された人を見てきました。ちょっと軽すぎるところがあるんですね。だからなんか無防備でいるので、いいとこだけ取られちゃったりもするっていうことがありますから、そうじゃなくて本当に信頼できる人は誰かっていうのを見極めていく6月にしようと私も思っております。そして蟹座ですね。蟹座にでは10日のピークがありますよというところで、金星と木星、蟹座でコンジャンクションする。この影響すごく蟹座受けるんですね。で、これはその蟹座が蟹座らしく、蟹座という仲間とか家族とか身近な存在に愛を注いで、そこに 100% の信頼を置いて、そして自分もそれを勝ち取っている、そういうエネルギーをもし構築することができていれば、そこからご褒美がガンガン降りてくるみたいな6月だと思いますよ。で、夏至にね、太陽が後半入るわけですから、蟹座のところに。そうなってくると、まさにそれが光り輝いていくということです。仲間を大切にしてきた蟹座。人を裏切らない蟹座。過信しない蟹座っていうイメージがありますが、その蟹座が蟹座らしくずっともしいたんだとしたら、そんなあなたにありがとうっていうご褒美がやってくると思います。いいですね。でもいいですねって羨ましがありますが、私は蟹座じゃないけど、でも蟹座の人はそういうことをちゃんとやってるからね、ラッキーじゃなくてやってきたことが報われるということだと思いますね。獅子座の方ですね。金星は13日に獅子座に移動していく。そして30日にまた木星も獅子座に移動していく。やっぱりこの影響を一番受けると思いますね。獅子座らしい魅力、最高潮に達していくんじゃないですか、ここから。獅子座は魅力的な人が多いですね。基本的には目立つ人が多いと言われておりますが、必ずしも太陽星座だけが全てじゃないので、そうじゃない。うちの息子は獅子座なんですけれども、とても目立たないですよ。だからもちろん他のホロスコープのね、位置関係にあるので、
一概には言えないわけですけれども、でも割と目立ちやすくなります。獅子座の良さが外からも見えやすくなります。そして、新月、双子座の新月は、それこそ獅子座も、自分がこれまでサポートしてきた相手、仲間、一生懸命やってきたもの、メソッド、そういうところからご褒美がやってくるという形で仕事の展開がうまくいきそうです。で、さらに土星のエネルギーからは精神的な学びを深めるサポート、これが一番最適なので、ちょっとそういう学びを始めてみるとか、学びをしているならば、さらにそこを深く掘り下げてみる精神的な学びが、これからの獅子座のビジネスを支えていく1ヶ月です。そして乙女座さん。乙女座は、今回の双子座の季節、双子座の新月は、自分自身の社会的なステータスっていうものをもう一度ちゃんと見直しましょうというところに入ります。もちろん家族も大事、友達も大事、趣味の時間も大事。私たちは24時間みんな平等に持ってますが、睡眠はたっぷりとる。これ最優先。これはもう確実。じゃあ、起きている間をどういう割合で当てていくかっていうのは人それぞれだと思うんですね。もちろん仕事をしていない人は家事に 50% を使ってるとか、別にどれがいいわけではないわけです。それぞれの人生、それぞれの、それこそホロスコープが、今世はここを一生懸命やるって決めてきたところがあるので、それをするのが全体的には OK なんですよ。だけれども、プラスその上で星の巡りっていうのは、今月はあなたはここをやっぱり一生懸命やった方がいいよ。いつも少なめだとしてもっていうのがわかる。これが星読みなわけですが、乙女座は仕事、社会的な仕事や使命を今月はちょっと一生懸命やらないと、結局後から後悔することになるかもしれません。自分が今仲間のために注いでても仲間いなくなっちゃうかもしれないし、子供のためにエネルギー注いでても子供も親の逆に言うとサポートはいらなくなっちゃうかもしれないしってなった時に全振りしていたら何もなくなっちゃう。だから今ちょっと仕事っていうところももう一度見直しましょうよということですね。それからそれが潜在意識の深い変容を促す6月なんですね。乙女座にとっては結構乙女座大事かなと思うんですけど、本当は潜在意識で求めているくせにみたいな、なんでそれを蓋して見ないようにして今これだって思い込んじゃうのみたいなものは出てくると思いますね。ただもちろん自分を犠牲にしちゃダメです。自分の時間、自分の健康、自分の大事な時間、家族との時間とか友達との時間とか犠牲にしないで、でもやっぱり仕事もちゃんとするっていう意識を持つことが大事なのかもしれませんね。天秤座の方にとっては双子座の季節は、やはり学びの季節ですね。もう一度学び直す。過信せずに自分にも学びが必要だということをちゃんと受け止める6月にすると、それが仕事に生かされていくと思います。土星の影響は天秤座の人にとっては人間関係ですね。パートナー、家族も含めてですが、身近な人間関係、ここをもう一度土台を築き上げないと、その人間関係があなたの仕事や今後を支えていく。ですからここでやっぱり人間関係が確立できていないと、一人で頑張るっていうのはやっぱり天秤座ってどっかでガタが来るというかしんどくなるんですよ。というのは天秤座の良さは人と関わることでより見えてくるから。だからもったいないんですよね。一人でやると良さが外から見えにくい。ちょうどこの間別動画で上げたと思うんですが、練習会でいろんな人のホロスコープをリクエストあったら見たりするんですけど、日本の方だったらご存知の、海外在住組は知らないんですけど、でも、最近有名なのでさすがに私も知っていますタイムレスというメンバーを見てきてるんです。
なぜならば今時代の寵児であり、オーディションに通るとか、そういうタイミングって一体保守的にどういう位置だったのとか、すごくこういうオーディションして通ったアイドルグループって先生術ではもう一番練習になるんですよ。グループの中で輝いていかなきゃいけないから、水亀座時代は。その方法とかね、見て取れるのでやってたんですが、橋本くんという方のを見て、天秤座だったんですけれども、グループにいた方が良さが目立つ。よりカリスマ的になれるっていうね、一人でいるよりも、やっぱり天秤座よねっていう話をしてました。さあ、さそり座です。さそり座は、もう潜在意識のクリーニングの6月ですね。もうね、さそり座はでも得意だからそれずっとやってるんですよ。ずっとやってるんですが、今月さらに、もうすごい飛躍するんじゃないですか。だからさそり座がここまで徹底的に潜在意識を美しくきれいに書き換えたら、潜在意識にあるものが人の人生に引き寄せられるんですね。私の開発したマニフェステーション実現プロジェクト、そしてセプタグラムソウルジャーニーコーチング講座受けていただいている方たくさんいるんですが、その引き寄せの法則ではないというふうに教えてます。まず引き寄せっていうのはちょっとネガティブもその時点で、今ないくて何かを引き寄せようとしているということは今の私はない。もうこのスタートラインから波動が低いのでちょっと難しい。なぜならば私たちは内側に連部を持っていて、ただそれがアクティベートされてないだけだから、それをアクティベートする方法っていうものを私は教えているからなんですね。でもう一つは、でも何かがそのアクティベートされている、引き寄せるという言い方の方がピンとくる人はそれでもいいんですが、内側にあるものがこう引き寄せられて現実化する。何かっていうのはマインドでもなければ、ビジョンボードに貼った写真に引き寄せられるわけでもないんです。あなた自身の感情に引き寄せられる。で、感情というのは深い潜在意識のところに入っている。だから深い潜在意識が喜びにあふれていれば、喜びにあふれた人生の出来事が引き寄せられる。こういう仕組み。なんで潜在意識をもうピッカピカにしましょうよっていうのをやってるんですが、さそり座さん今月さらにピカピカになりそうですね。それから土星がですね、さそり座さん、これ気をつけなきゃいけない6月が健康管理ですね。少し体、ちょっとやっぱり暴飲暴食しないとか、早めに寝るとか、自分の体をいたわることが大事です。で、金星木星の影響もさそり座受けるかなと思うんですが、その深く入っていくっていうのとはもう一つ、金星と木星はでも広い視点を忘れないでねっていう、だから二拠点みたいな、内側の目と外から俯瞰で自分自身を他人のように見る目と両方を持っていることが大事だし、こんな難しいことできるのと思いますが、さそり座の人ってできるんだよね。本当にここも羨ましいところですが、できますのでやってみてください。いて座は6月は双子座の新月や双子座の太陽が新しい人間関係、自分が求める人間関係をスムーズに構築する手助けをしてくれます。だから例えば一番わかりやすいのは、恋愛の恋人ともう少しこういう関係になりたい、グレードアップしたい、婚約者になりたい、結婚したい、もっと愛してるっていうことが分かりやすい関係にしたいみたいなグレードアップバージョンしたい人は今月チャンスです。新しい関係を自分が築きたいなと思って、それに向けて自分でできる範囲のことをちょっとトライしてみるといいと思います。それが didn't work before。前はうまくいかなくても今月はうまくいく可能性があるから、諦めずにもう一回やってみてください。それからすっごいクリエイティビティが発揮できる6月なので、ものづくりとかしている人はクリエイティビティ使って絵でも描いてみるとかいいかもしれませんね。はい。木星がこの後移動していくと結構いて座にとっては冒険が始まる1年になりますので、それはもう7月に入ったらまたたっぷりお話ししたいと思います。そしてヤギ座は今月最後ですが、満月をヤギ座で迎えます。で、自分のところで起こる満月っていうのは、満月は一つの達成なんですね。満ち足りた。で、そこからまたこう手放していって新月のスタート。だから何かをこ
達成が見えるわけです。ヤギ座のところに。あなたのところで。なので、自分がコツコツとずっと続けてきたことがあれば、ヤギ座的な良さが報われるっていうことだから、ヤギ座の良さって諦めずに地道にコツコツ続けていくということだから、そこでやっとご褒美がやってくる今月です。太陽のエネルギーは仕事の効率を上げてくれる場所にありますので、仕事の効率も上がるし、新しい、こういうやり方の方がタイパがいいなとかコスパがいいなという気づきもあると思います。で、このエネルギーとは裏腹にもう一つ、家族との時間をとても大切にする必要がここで生まれていますね。改めて家族との絆、見つめ直してみてください。そして水亀座の太陽、水亀座にとっては、双子座の太陽の季節は、水亀座らしさ、もうその人とちょっと違う変わったところを大胆に表現していくのがすごくいいところです。もともとさっきの埋もれる埋もれないの話だと、水亀座はとってもユニークなんですね、存在そのものが。だから目立っちゃう自分っていうのが悩みの人も結構多いです、私のクライアントさんには。でもね、やっぱり水亀座ってそこがいいところなので、今月は自分のユニークさを爆発させていくといいと思います。ジュノーが逆行するという話をしてるんですが、この影響は水亀座に一番強くあるかもしれませんので、もう一度自分らしさを見つめ直す1ヶ月です。土星はね、自分の考えたことや計画を現実的な形にするのを水亀座の人にとってはね、助けてくれる位置関係でありますから、それも意識してみるといいかもしれません。魚座、最後です。魚座は6月、本当に大切な仲間、家族、一番身近な存在からの愛、恩恵、癒しを十分に受け取ることができます。で、それがビジネスや仕事に生かされていくということを実感することができると思います。土星の位置も、なんか収入を増やしていくための、ための仲間づくり、土台づくりをサポートしてくれますね。そして金星と木星の位置は魚座にとっては非常に魅力的な場所に、なりますので、楽しいということが増えていきます。やっぱりね、私は自分自身もメソッドを開発して登録商標した自分の開発したものを持ってるから、これを守らなきゃいけないし、これを習ってくれてる人にね向けて、自分が何かを開発するっていうことはそれをやっぱり登録しなきゃいけないし、そこにお金も費やしながら守っていかなきゃいけない。そこにお金を払ってくれる人がいるわけだからね、じゃあさっと作ってはいこれ習ってというわけでもちろんいかないわけですが、そういう流れの中でもそれをじゃあ一緒にやってくださったやっぱり仲間たちの力というのが本当に大きいんです。始まりは私が作ったかもしれないんですが、そこを拡大したり上昇したりさせたりするのはやっぱり一人じゃできないよっていうことなんですよね。だから今回双子座蟹座の季節っていうことで、一人じゃないから一人で決めれないこと、思い通りにできないこともあるね。さっきから言ってるの埋もれるみたいな考え方もう湧いてきちゃうのかもしれないけど、本当にそうじゃなくてですね、恩恵の方が多いということに気がついていく人が仕事で結局成功していくんじゃないという6月の流れでございました。ということで最後に12星、そうか、これも前半でもやったんですけど、12星座3つを見た上で、やっぱりセプタグラム、このカード楽しみにしてますって結構インスタグラムの DM なんかでもいただくのでですね、やはり皆さんのためにこの素晴らしい宇宙からのカードを
のメッセージを今日もしたいと思います。今日この動画をたまたま見た人、チャンネル登録していただいている方、本当にいつもありがとうございます。今日の皆さんへのメッセージを11、水日の11が出てしまいましたよ。11は観音開きの扉、新しいスタートです。でもそれは焦ってなんか新しいことを始めなさいとか、新しい仕事を始めなさいということじゃなくて、精神的なエネルギーですね。11ゾロ目っていうのは、精神的な成長、精神的に新しい考え方で生まれ変わる、この必要性だし、それができるよっていうことだと思います。私もずっと停滞期が仕事であって、そこからやってることは変わらなかったけれども、気持ちを、やっぱり自分の考え方、これじゃダメだった、違うな、そのネガティブな意味じゃなくて、大きな勘違いをしていたってことを思い知ってから、もう一度同じことを習い直して、ちゃんと新しい感謝できる気持ちでもう一度始めたんですよ。そしたら同じことをやってるのにぐーっとこう伸びていったんです。なので、そういう今何かやってることが停滞している人も、そのもの自体を変える必要はないかもしれませんが、ちょっと考え方を変えてもう一度取り組み直してみられるといいというメッセージかもしれません。最後まで見ていただきまして本当にありがとうございます。またこんな動画上げてほしいとかね、ありましたらコメントの方に書いていただけると嬉しいです。インスタグラムもちょこちょこ上げておりますので、そちらも皆さんの星の読みのサポートになると思いますし、ノートという記事を書いておりまして、これ毎日星のアスペクトを解説しておりますので、ぜひご覧ください。では素敵な6月を皆さんお迎えください。